まあ、大学が写真学科って言って、はい、写真を専攻していたんですが、はい、ですね、もう写真学科に入ったの本当に偶然だったんですけど、もともと高校の時は映画が大好きで、まあ、自分の中で何かやりたいことを見つけるために大学行くっていうのが強かったので、まあ、映画だったらすごい好きだからと思って映画の方を受けたんですけど、まあ、受験で映画学科の方は落ちてしまって、その時にまあ教科が一緒だった写真学科をも受けていて、まあ、そちらには合格して合格をもらえたので、それがまあ写真を始める一番最初のきっかけですね。写真学科に入ったっていう、はい、大判カメラを使うようになったのは大学4年生ぐらいですね。4年生になると研究室に入るんで、そこの機材でも借りれるようになって、まあ、その時にシノゴの機材があって、でそれを借りて使うようになりました。ちょうどなんか本間隆さんとか、あとアンドリア・グルスキーとかの作品がすごい好きだったので、まあ、すごい描写が綺麗で、なんかまあすごい不思議な感じが僕にちょっとすごい面白いな、まあ、興味があったので、で何を使ってんのかなと思ったら、まあ、大判のカメラを使ってるっていうのをどっかで見て、それでまあ僕も使ってみようかなと思って、もともと35ミリを撮ってた時はなんか、まあ覗く穴もすごい小さくて、普通のカメラのファインダーって小さくて、まあ、軽いんで何でも押せば撮れちゃうじゃないですか。それがなんか自分の中では逆に何を撮っていいんだっていう感覚がすごい強くて、あとまあ目も悪いのもあったんで、そのなんとなくで撮るって、それがすごい自分で何を撮ってるのかっていうのも、それもあって何を撮ってるかわからないっていう感覚があって、でシノゴのカメラを使ってみたら、すごいそのやっぱ三脚を立てて、そのすごい被写体に対して向き合うんですよね。撮ってルーペで覗いて眺めるっていう、隅々はピントは合ってるかなとか、どんな感じに、まあシノゴもシノゴで見にくいんですけど、でもその三脚立ててじっくり、あこれを撮ろうっていう感覚がすごいあったんで、まあそういうのもあって大判自分にはすごい合っているなっていう。やっぱ描写力がやっぱり違うので、フィルムのサイズがやっぱりすごい大きいので、すごい綺麗には映るんですけど、僕の撮影のスタイルはその煽りっていう機能を使っているので、普通のカメラではなかなかそういう撮影することができない手法なんですけど、まあそれが使えるっていうのがやっぱり一つの魅力ですね。煽りっていうのは、普通のカメラはこのレンズとフィルム面が平行になっているんですけど、この煽りっていうのはここの茶腹で傾けさせることで生じる煽りっていうんですけれど、このように傾けることでそのピントがずれてくるんですね。だんだん上の方は焦点距離が離れてる、長くなるんですけど、真ん中にピント合わせてるとしたら、下の方は焦点距離が短くなるっていう。そうすることでだんだんなんかピントが合う範囲と合わない範囲が一枚の絵の中に生じる。僕の写真はその遠くの写真なんですけど、そのボケがあるっていう、そのボケがなんとかミニチュアのように錯覚を起こしているので、ピントはもう本当に一直線に合ってるだけなんで、あとはもうだんだんどんどんボケていくので、そのやっぱりそのボケがやっぱり綺麗にボケてないと、作品として成立しないというか。
人ってその近くのものを見るときはその結構ボケてるっていうか、目のピント合わせたとこ以外はボケて見えてるんですけど、遠くのものを見るときは結構その全部にピントが合ってるっていうか、なんですけど、その僕の写真の方法だと本当は近くのものを写してる時のような感覚っていうんですかね、遠くのものはそんなにボケた写真ってないと思うんですね。でも近くの写真はその結構そのピントの合う範囲が変わってきてボケてるっていうか、なのでその遠くのものなんだけど近くのものを見てるような写真っていうんですかね。あとその俯瞰から見てるんで、上から見てるので、それがまあまるで普段僕たちがジオラマとかミニチュアを見る時の感覚はそういうやっぱ上から見る世界なので、それと勘違いしてしまっている。ずっと結構その街、自分の住んでいる街、暮らしているところを知りたいっていう思いがあったので、まあ、そうするとやっぱ俯瞰するっていう、その東京に住んでいてやっぱ街に囲まれてるっていう感覚がすごいすごい強くて、周りを見渡すと 山や海とか太陽とかが見える風景とは違って、ずっとその四六時中まあ遠くを見るとまあ何て言うんですか、大きい高層ビル群だったりするしか見えてこないので、自分の住んでるその場所の立ち位置っていうのが何て言うんですかね、不安になる時がたまにあったりして、でも多分それは僕が幼少の頃しょっちゅう祖母に夏休みだったり冬休みだったりすると海だったりスキーに自然のある町にところに連れてってもらったので、その時の開放感と普段住んでる家 そのビルに囲まれた町に住んでる感覚 そのギャップがすごい激しくて、自分の中でまあ不思議なとこに住んでるんじゃないかなっていうのをすごいそこに違和感を感じたっていうんですかね。天候の判断がすごい大変ですね。あとはやっぱりその寒さだったりドアを外したりもするので、そうですね、やっぱ機材が大きいのでヘリコプターのドアを外さないとうまく納得のいく画角が得られないので、いつも外して、冬とかは本当に登山行くような格好で、はい、そうですね、もういつもヘリコプターの人には驚かれますね、この機材で持っていくと。まずデジタルじゃないっていうところと、本当に重いし、一枚一枚しかシャッターも切れないので、ぐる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 と、はい。回ってもらって、その中で一枚カシャって、はい、撮る感じなので、そういう大変さもありますね。そうですね。あと、シャッタースピードもそんなに昔のカメラなので、速いシャッタースピードもないので、ブレることも、しょっちゅうあるので、デジタルだとやっぱ簡単に撮れるので、写真の何ですかね、気持ちが入っていないっていうか、写真の中に構図もやっぱりちょっと乱雑になってたりとかありますね。やっぱ光の捉える瞬間もちょっといつでも撮れるからって撮っちゃってる、その瞬間を狙ってなかったりもするので、私の後その今のスタイルはやっぱり一枚一枚大切に撮るから、それがやっぱりある程度やっぱ出てる気はしますね。本当は使いやりたくないですね。なんか自分の気持ち、心の苦しさ的にはその露光漏れもあれしょっちゅうするし、ブレてることもしょっちゅうあるんで、東北シリーズはもう
まあ、震災があった年に、まあ、やっぱりすごい自分も、すごい衝撃を受けて、まあ、東京に、その時は暮らしていて、まあ、すごい東京もすごい揺れたんですけれど、まあ、それから家帰って、まあ、連日流れる被災地の映像を見て、もう、まあ、その映像もすごい自分の中ですごい驚きで、まあ、頭の中にやっぱり離れなくて、でもやっぱりどうしてもやっぱ、うん、まあ、残し、まあ、撮影して残したいなと思って、僕の目線ってやっぱ独自のものなので、いろんな形のものがあった方がいいんじゃないかなと思って、やっぱいろんなそういう、被災地のやっぱ被害のあの日、あれはやっぱり、なんかいろんな目線で残しといた方が世の中に残るのかなと思って。花巻空港からまあずっと山沿い行ってる間はもう何ら変わらない日常の風景、まあ綺麗な東北の街並み、田園風景とか山並みとか、なんですけど、沿岸部に着いた途端にもう今までの日常から非日常にガラッて変わったのがすごい印象的で、沿岸部のそのやっぱりそのはもう本当にすごい全部が流されているような感じで、波が寄せてきたっていうのがわかる感じでしたね。だちょっとしたもう地形の高台のところはもう日常普通の街並みなんですけど、でももうその地形に沿って海が流れてくるような場所はやっぱりもう全部がなくなっている感じで、感想としてはやっぱすごい変わったなっていうのもありますね。特に釜石とかは上から見た感じだとすごい綺麗な街並みが広がっていて、ただでもやっぱり陸前高田とかはすごい街が大きいので、これからまだそのなんだなっていうのを感じますし、あとやっぱりその上から見て驚いたのはやっぱその堤防ですかね。堤防がその沿岸部全部を覆ってるっていうことにはすごい衝撃を、上から見てもすごい特殊な風景でしたね。今、すごい多分みんなあの震災の後をどうするかっていうのをすごい悩んでると思うんですよね。すごい、だから今みんながすごい悩んで、作り上げてってるっていうのを感じますね。なんかもしかしたら復興っていう言葉が合ってないかもしれない感じがしましたね。復興じゃないんじゃないかなって。新しく、うん、ゼロから作り始めるような感覚の方が正しい、正しいか分かんないんですけど、復興っていうとやっぱ元に戻すとか、なんか、そういうイメージも結構つくと思うんですけど、その沿岸部で言えば、その震災前に戻るとか、そういうことじゃないんだなっていう、同じにはならないっていうか、また違うものとして今後やっていくっていうことなんだろうなっていうのはなんとなく感じましたね。